いです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は私のレースクイーン姿をご覧いただきますよ。いかがですか？さて、先日公開したユナの画像ですが、横長の画像でも相性がいいようですので、今後も使用したいと思います。もともと YouTube の画像サイズに合わせていましたので、16対9の比率の画像を使用しておりました。横長でも縦横を逆転させたようなアスペクト比だったのですが、少しそちらも変えていきたいと思っています。というのも、得意とする比率があり、そちらの方が生き生きとした絵が生まれますので、そちらを見ていただきたいなという思いです。最近のスマホもカスタムサイズが多いので、今まででもぴったりということはなかったかもしれません。それ以外の画像についても、もしかするとサイズ変更を行うかもしれません。ご了承くださいね。各種リンクは動画の説明欄に記載しておきます。一番上に表示されている URL がリンク集となっておりますので、そちらを経由いただくと楽かと思います。それでは今日もごゆっくりご覧ください。